はい、日本画部門審査員の井上美樹です。同じく日本画部門審査員田中達也です。今年の日本画部門一席の 作品は桜です。解説なんですけども、今回これ最初に見た時に背景の箔の仕上げというものにすごい魅力を感じました。でよく見るとちょっとボコボコしたような質感があったりとか、いろんな材料を使って背景を作られてるんじゃないかなというのをこちらが想像して、それで一席に押させてもらいました。であと細かいところでは花の表情が少し単一になっているので、塊とかもう少し強弱という花のところにももう少し力を注いでいただけるとさらに良くなると思います。二席の作品は何を見てんのです。大きな作品で力強く隅から隅までとても神経の通った作品で、よく努力されているのが分かる作品です。あとは少しメリハリというか、何を描きたいかをもっと前に出してください。で僕もちょっと見させてもらった時に全体の調子がもう一調子やなっていうのはすごい感じたので、ここに例えば真ん中のとこであったりとか、ちょっと横の方で顔の部分を光らせてあげるとか、そういう風に色のメリハリをつけると絵も動いてくるんじゃないかなと思いました。三席の作品は紅梅です。こちらの作品なんですけども、背景のこの霧がかったような世界観の中に紅梅のピンクとか赤とかのチラチラと出る色がすごい綺麗だなと思いました。あと木のところなんですけども、ちょっと水色っぽい色であったりとか黄緑であったりとか、そういう色のちらつかせ方もすごい上手なので、そういうところを評価させてもらいました。あと技術的なところで近くに寄ってみると結構ひび割れが入っていますので、画面にひびを生かせない、割れないように絵の具を重ねるというのは基本的な技術ですので、そのところを少し研究していただければと思います。